この新宿の西口のこの、地下の広いところはもともと確か水道の、施設があったところですよね。でそれが今こう地下街というかバスターミナルになっているはずですよ。その水道でいうと水道民営化が去年成立してしまいました。で外資がどんどん入ってくる。もともと愛媛にフランスの、会社が入っていましたけれども、それがどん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 参入できるようになったということですよね。で水道民営化っていうのは2000年以降その世界のブームでどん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 水道民営化が行われたんです。だけど各国で水道民営化っていうのはおかしいことになるので、再び公営にしようということで動きが、あったわけです。で民間に1回民営化してしまってからもう1回公営にすると税金でその企業が、その後何十年とこう見越していた利益分を払わなきゃいけない。税金でだからすごい、だから損をするわけですよ。結果的に日本も民営化をしましたけれども、企業にこれが、委託されて、でそれが後々どうなるか、また再び、公営にしよう、今までの通りにしようというふうに、なるはずです。そうすると莫大なお金をまた税金で払わなきゃいけないんです。とにかく今の現状で、市とかその公営でやっている水道のまんまでいいんですよ。我々が少しその、税金を上乗せすればいいんです。今後その民営化して再び公営化する時の、莫大な費用はとてつもないです。だからこの水道民営化っていうのは絶対にこれは阻止しなきゃいけないものだったんですが、もう本当にできずじまいで、今至ってるわけですよね。もう水道民営化をこのいわゆる、表明した副総理がねいましたね。なんでこんな時期に世界が公営化を、再びやろう、民営化して失敗したからまた公営化しようっていう流れに世界が動いている中で、世界の流れに逆行する形で民営化を進めたのか進めるのか、もう本当に意味がわからない。もっと我々は知らないといけない、本当に思いますね。この新宿西口のこの元水道の施設がある場所で、水道民営化のことをやっぱり思い出しましたのでお話をしました。